JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は久留米、大牟田方面、八代行き2両運転のワンマン列車です。次は久留米です。久留米ではホームドアのすべてのドアが開きます。ドアが閉まります。ご注意ください。JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は大牟田、高田方面、八代行き2両運転のワンマン列車です。次は三鷹です。三鷹ではホームドアのすべてのドアが開きます。
う